おはようございます。大変遅くなりました。早くは起きてたんですが、いろんなことしてるうちにこんな時間になりました。変わらず元気です。で、ぐちゃぐちゃになってたので、一旦きれいにはしましたが、いつまで持つかはね、わからんですね。いつまできれいかはわかりません。